皆さん初めてよろしいでしょうか。それでは新型コロナウイルス感染症について健康福祉部長の記者会見を始めさせていただきます。よろしくお願いします。本日もお集まりをいただきましてありがとうございます。新型コロナウイルス感染症につきまして、本日新たに確認をされた感染者の方は男性が1名、女性が3名の合わせて4名になります。本県における累計では786名になります。本日、報告させていただく4名の方は、皆さん昨日公表いたしました感染者781の方の濃厚接触者、同居されている方になります。まず感染者783の方は、40代の女性の方です。12日、健康観察を始めまして、その時点ですでに喉の痛みや全身倦怠感があったというふうに聞いています。本日の検査で陽性と判明をしています。現在の症状は軽症、ご職業は無職というふうに聞いています。784の方は10代の女性の方で、この方も健康観察を始めた時点で咳、鼻詰まりといった症状がありました。本日の検査で陽性と判明しています。症状は軽症で、ご職業小学生です。それから785の方は10歳未満の男性で、この方も健康観察を始めた時点で咳や鼻詰まりの症状がございました。本日の検査で陽性と判明をしています。現在の症状は軽症で、この方も小学生ということになります。今の784の方と785の方は金沢市がすでに公表された八つ原小学校の児童の方です。この八つ原小学校における接触の状況等につきましては、現在金沢市の保健所が調査をしておりますので、調査結果がまとまり検査を行えばまたご報告をさせていただくことになると思います。最後、感染者786の方は10歳未満の女性です。未就学児、学校へ行く前の方で、幼稚園とか保育園にも行っていない方と聞いています。この方は無症状、本日の検査で判明しましたけど、症状はありません。無症状ということになります。今回確認された感染者の方についてもですね、今後さらに調査を進めまして、濃厚接触者に対しては検査を実施するとともに健康観察と14日間の自宅待機をお願いするということになります。また県民の皆様へのお願いですけれども、まさにウイルスは身近にいるということで、新たな生活様式の定着を図っていただきたいと。人と人との距離の確保をする、マスクを着用する、手洗いなどの手指衛生を徹底する、そうした基本的な感染対策を徹底していただきたいと思います。また発熱等の風邪の症状がある場合には、出勤等も含めまして外出を控えていただき、病院への通院などやむを得ず外出する場合にも、マスクの着用など感染防止対策を徹底いただくよう改めてお願いをします。また感染者の方へのやその家族に対する差別や偏見につながることは厳に慎んでいただきたいと思います。また皆様方にも取材等にあたりましては、感染者の方のプライバシーの保護について十分なご配慮をお願いしたいと思います。私の方からは以上です。テレビ金沢の丸山です。一家でいうと5人になりますけれども、これ家庭内クラスター扱いになりますか？今おっしゃられたようにですね、同居されている方5名が感染をされていますけれども、現時点ではですね、同居されている方だけが感染者ですので、現時点ではですね、クラスターとして特別な対応をするという予定はございません。すみません、中日新聞の村松と申します。児童2人はいつまで登校していたんでしょうか？10月9日まで登校していたと聞いています。すでに金沢市から発表出ているので、そういう話も出ているかもしれませんが、休校の措置等はどういうふうに聞いてますか？
まさにそれは金沢市さんの方でしっかり確認をしていただきたいと思いますけれども、私どもの方で承知している限りはですね、18日の日曜日まで臨時休業をするというふうに発表されております。校内の消毒等はこれからですかね。校舎内の消毒については、本日行うというふうに金沢市さんの方から発表がございます。一応確認ですが、これからということですね。金沢市さん、午後6時半ごろからというふうの予定というふうに発表されています。はい、ありがとうございます。読売新聞、中川です。金沢市の発表資料を見ながら質問しようと思うんですけども、これ一応虚心にお伺いしますと、臨時休業措置っていうのは全校児童っていう、全校児童教職員を対象にっていうことでいいんでしょうか。すいません、ちょっとそれについて私の方からお答えはちょっとできないので、金沢市さんの方で聞いていただきたいと思いますけれども、学校について臨時休業するというふうに、書いてありますんで、ありますけれども、それについて私の方から、確認ちょっとするのは無理なので、そういうことでお願いします。ありがとうございます。すいません、 NHK の吉田です。現在金沢市保健所が調査中だと思いますが、お二人の方が今月9日まで安原小学校に通っていたということで、学校内での感染リスク等にはどのようにお考えなんでしょうか。まさにおっしゃられた通りですね、金沢市の保健所さんの方がまさにそれを調査しているところですので、その調査結果を待ちたいと思っています。最後の登校日以降、皆さん発症されてると思うんですけど、低いとか感染リスクがどうとかっていう判断は今のところはできない感じですか。今のところ私の方ではちょっと、できる状態ではないので、金沢さんの調査結果を待ちたいと思います。あともう一点、これでご家族とか、その同居する人とした全員っていう形になるんですかね。これ以外に誰かいらっしゃるっていう、基本的にですね、陰性の方について申し上げて、そのご家族の家族構成とかをですね、については申し上げて いないので、そういうことでお願いをいたします。調査、検査を、しまして、今のところ、今4名の方は陽性だということだけでお願いします。わかりました。ありがとうございます。北陸放送の平と申します。感染者781番についてなんですが、会社員だと思うのですが、勤務先での検査などは行われたのでしょうか。勤務先についてはですね、検査を行いまして、勤務先の方も皆さん陰性でした。陰性でした。すみません、朝日新聞の畑野と申します。この781と、あと今日の786までの方に関するその疫学調査というのは、今まで何人の方をされていて、先ほど勤務先の方は全員陰性ということでしたけど、何人が陰性ということを確認されてますか。今分かっている範囲で構いません。すいません、今ほどの NHK さんのご質問ともかぶりますけども、基本的にですね、陰性の方のことについては一般的には申し上げないということで対応してきていますので、ご家族何人検査したということについてはですね、答えは差し控えさせてください。そうすると、例えば検査対象の方が学校ですので、例えばクラスメートをやりますとかいう話になって、相当の数いると思うんですけれども、どういう網掛けに今なっているのかというのは、今は学校についてはですね、先ほども申し上げましたけれど、まさに今調査中ですので、その中でその何人するか、あるいはしないかということについては、今申し上げられる材料はありません。
中日新聞の村松です。もう一問すいません。学校では基本的にマスクの着用と感染症の対策は取られていたっていうふうに聞いてますか。すいません、ちょっと特に確認してないんですけれど、基本的には皆さんされていらっしゃるというふうには思います。確認はしていません。ありがとうございます。石川テレビ永田と申します。先ほど家庭内での感染で同居者のみにしか今のところ感染が広がっていないため、特別クラスターなどの対応を行わないという話でしたけれども、実際もともとは1人の感染者から5人にまで広がればクラスターという形だったと思うんですが、今のところクラスター認定するかしないかという判断はどのようになってますでしょうか。今ほど申し上げた通りですね、クラスター特に5になったらということではないですし、もう言うとなんですけれども、感染は必ず誰かから誰かに感染して起こってますので、単に数だけではなくてですね、今ほど申し上げた通り現時点ではですね、ここの皆様方にですね、感染場所に対して特にクラスターということで特別な対応をする必要はないと思っていますので、そういうことで、考えています。それは判断の中にどれぐらい その波及効果というか周りへの広がりがあるかというところも考慮されているということで間違いませんでしょうか。クラスターについてですね、どのようなものがクラスターかということで明確な定義はありません。5名程度の患者の集団あるいは集団感染が起こっている状況をクラスターとするということで、程度ということでもありますし、今ほど申し上げたようにクラスター、失礼しました、今の感染された5名の方というのは本当に同居者だけで収まっていますし、それについてですね、特別な対応をする必要はないと思っています。普通のというか、感染者が確認されたときに家族で、同居の方とか会社の同僚とかそういう形で、ここにですね、疫学調査で追いかけていくと、そういうふうな対応をしたいと思っています。わかりました。ありがとうございます。報告新聞社の北脇です。なかなかちょっと難しいと思うんですけども、同居の中でこう感染を広げないようにこういった工夫を取ってほしいというものがあれば教えていただけますか。おっしゃる通り、一緒に暮らしているまさに毎日のことですので、なかなか大変なことではありますけれども、私どもの方でもですね、家庭の中で感染をしないためのですね、チェックリストというものも、これホームページに載ってるんだと思いますけども、ご用意もしています。そこで考えますと、一つ言えるのは一人一人の心がけということで、例えば毎朝体温測定をするとか、自分の健康をしっかり観察する、あるいは家族一緒に住んでいらっしゃるご家族とかをですね、しっかり健康のチェックをする、あるいは家に帰ったらですね、まずは手や顔とかそういうところを洗う、いわゆるいつもお願いしている手指衛生の徹底としたことをですね、やっていただくということ、あるいは食事でもですね、例えば大皿は避けて料理はここに取っておくというようなこと、あるいは出かけるときにもですね、密を避けるとか、買い物にもですね、少人数で行く、空いている時間に短時間で済ませるといった、そういう工夫をしていただく、それから風邪症状があるときにはですね、学校や仕事を休んでいただいて、一緒に住んでいる人ともですね、接触をなるだけ避けると、そんなことをですね、チェックリストとして掲げておりますので、また皆さん、県民の皆様にもお知らせをしていただければと思いますし、私どもの方でもですね、いろいろお願いをしていきたいと、そんなふうに思っています。たびたびすいません、MRO の平です。学校関連ですでに検査を行った人っていうのはいらっしゃるんでしょうか。今日のこの小学校についてはですね、現在調査中で、検査についてはこれからということになります。